よくもあんな。
彰いたします。その後、2位から4位を同時に表彰いたします。表彰後、このまま写真撮影を行いますので、誘導に従ってください。呼ばれたチームの方々は、速やかに全員前に出てきてください。男子1部、優勝 BB。男子一部優勝 BB ゾロン、あなたは第64回ビーチボールバレー大会において当初の通り優秀な成績を収めたのでその栄誉をたたえ表彰します。令和8年5月10日足立区ビーチボールバレー連盟会長第一川内茂氏、おめでとうございます。準優勝アスナロ、第3位ハピネス、第4位リミテッド、前お願いいたします。男子一部準優勝、アスナロドロ、以下同期させていただきます。おめでとうございます。男子一部3位、ハピネスドロ、以下同期させていただきます。おめでとうございます。男子一部4位、リミテッドとの以下同行させていただきます。ありがとうございました。起動、レイ。回れ右。レイ。続きまして、男子2部。優勝 A2。男子2部優勝 A2 殿、以下同文とさせていただきます。おめでとうございます。一度、レイ。回れ右。レイ。準優勝、エスペランサ。第3位、エンジェル A。第4位、サンディーズ L。前お願いいたします。男子2部準優勝エスペランサ殿、以下同文とさせていただきます。おめでとうございます。男子2部3位エンジェル A 殿、以下同文とさせていただきます。おめでとうございました。男子2部4位サンディーズ L 殿、以下同文とさせていただきます。
混合の部準優勝、ダチョウオリーブ殿、以下同梱とさせていただきます。おめでとうございました。混合の部3位 A2 度以下同梱とさせていただきます。おめでとうございました。混合の部4位梅田心人さん以下同梱とさせていただきます。はい、おめでとうございました。一同礼。マーレー右礼。続きまして女子の部女子1部優勝スマイル。女子一部優勝スマイルの以下同梱とさせていただきます。おめでとうございました。一同礼。マーレー右礼。準優勝 BB2 第3位バンビーノ第4位アスナロ、はい、お願いいたします。女子一部準優勝 BB2 の以下同梱とさせていただきます。おめでとうございました。女子一部3位バンビーノとの以下同梱とさせていただきます。おめでとうございました。女子一部4位アスナロとの以下同梱とさせていただきます。はい、おめでとうございました。一同礼。マーレー右礼。続きまして女子2部優勝リビデット。女子2部優勝リミテッドとの以下紹介させていただきます。おめでとうございました。一同礼。マーレー右礼。準優勝サンディ第3位ハピネス第4位ムミ、はい、お願いいたします。女子2部準優勝サンディーズとの以下同梱とさせていただきます。
おめでとうございました。女子2部3位、ハピネス殿、以下同文させていただきます。おめでとうございました。女子2部4位、無民殿、以下同文とさせていただきます。おめでとうございました。児童、礼。マーレーリー、礼。最後の部門になります。女子3部、優勝、エンジェル。女子3部優勝、エンゼル殿、以下同文とさせていただきます。おめでとうございました。気をつけ、礼。マーレーリー、礼。準優勝、梅田マーベル。第3位、リミテッド。第4位、梅田ブレイズ。はい、お願いいたします。女子3部準優勝、梅田マーベル殿、以下同文とさせていただきます。おめでとうございました。女子3部3位、リミテッド殿、以下同文とさせていただきます。おめでとうございました。女子3部4位、梅田ブレイズ殿、以下同文とさせていただきます。おめでとうございました。児童、礼。マーレーリー、礼。それでは講評を土屋副会長お願いいたします。皆さんお疲れ様でした。このエントリーもね、決勝リーグは素晴らしい戦いだと思ってます。すごいね、迫力があって、すごい大会だなと思ってます。それでね、女子一部と男子一部、連覇してますので、皆さん、秋にね、これを目指して頑張ってください。今日はお疲れ様でした。